小林二子教室の小林です。音の高さの読み方には2種類あり、併用します。これは二子や数字符の文化がそうで、五線譜は違うというものではなく、どのジャンルでも必要に応じて使い分けています。学校の音楽の授業では、音の高さの2種類の読み方のうち片方についてしか学びません。別の読み方の存在さえ知らないままでいると、楽譜を読み誤ったり、共演者との会話が通じなかったりするので、ぜひとも押さえておきたい知識です。例えば、ドという音について考えるときに、この音を音名として考えるのか、解名として考えるのかで、その意味も実際に演奏する音の高さも変わってくる場合があることになります。ドレミファ、CDEF、123、イロハなどいろいろな音の高さの読み方がありますが、どちらのルールで考えているかを確認しながら使う必要があります。まず音名という読み方、これは絶対的な音の高さとして読みます。ピアノの鍵盤を見てどの場所がどこかわかるよという人は多いと思います。その時のドレミファソラシドは音名で考えていることになります。何の曲を弾こうが、何調を演奏しようが、ドといえばここを弾くと出る音だと考える、音名としての音の高さの読み方です。もう一つ、解名という読み方。こちらは主音からの順番で数えて読むという読み方になります。ドレミファソラシドを解名で読んでみましょう。解名でのドの音の意味は、超音階の一番目の音という意味になります。こういった音の階段、音階の最初の音のことをドとする。なので解明で考えているときに単にドと言われても、それだけではどんな音を出していいのかが決まらないことになります。波長調の音階ならここがド、ヘ長調の音階ならここがドというように、演奏する調によってドの音の高さが変わることになる。解明での音の高さの読み方は音階の何番目なのかを表していることになります。音名と解明、2つの読み方を併用するのは、そうすることで分かりやすくなる場合がいろいろあるからです。実生活の中でもそういったことはたくさんあります。例えば自分の家の場所を人に教えたいときに、北緯何度、東経何度と緯度を使うことはないはずですよね。緯度を使えば地球上すべての地点を表すことができますが、私の家の場所を人に教えるといった場合では使いにくい尺度です。角の山田さんの家から三軒右隣という伝え方をするとすぐ分かってもらえます。音名と解名の2つの読み方を併用して、音楽では音の意味や役割を考えることができます。まずは音の高さを言うときに、どちらの意味で考えているのかを一度確認してみるところから始めてください。